しゅにょき、にわとりプロダクション。にわっち、どうも、にわとりの中身です。今回はですね、いただいたリクエストをちょっとね、消化しようと思うんですけどもね、こんなリクエストをいただきました。キャラメルオランジュ。もうね、名前からしてなんか、ラスボス並みになんか難しそうな名前なんですけども、こちらをね、まあ、検索したんですよね、名前を。そしたらあんまりね、なんかヒットしなかったんですよね。でもヒットしても、2、3個ぐらいかな。で、レシピもね、あんまり出てこなかったんで、ちょっとすいませんってことになって、それならばということでね、チョコ系パウンドケーキに、オランジェットを乗せて、チョコでね、周りをコーティングしたものをリクエストされました。でね、まあ、パウンドケーキはね、わかるんですけど、そのオランジェットっていうのはね、まあ、まず、疑問だったんですけど、まあ、調べたら、オレンジの輪切りにしたのになんかちょっとチョコがついてるみたいな。多分ね、皆さんも見たことあると思うんですけどね。まあ、今回はその、まずそのオランジェットを作って、で、鶏の方で、それと、まあ、チョコパウンドをね、合体させて、完成ということにしたいと思います。それでね、まあ、一応、こちらのね、ネイブルオレンジか。ネイブルオレンジを買いました。で、まあなんかね、レモンとかでもできるらしいんで、ちょうどね、なんか安かったんで、八作もね、ちょっと買ってみました。だからこの2種類でね、ちょっとオランジェット。まあオランジェットはこっちですね。こっちは、なんて言うんだろう。八作ジェットなんか早そうだよね。まあそれをね、ちょっと今回は作っていきたいと思います。それではね、調理パートへ、ゴー。はい、それではね、オランジャッシュ。オランジャッシュだっけ？オランジェットか。オランジェットを作っていきたいと思うんですけども、まあ、皮までね、食べるということで、で、まあ、オレンジといえば、国産よりね、多分、外国産の方が多いんで、ちょっとね、農薬が気になるところなんじゃないかなと思います。でね、ちょっと調べたら、まあ、こうやってね、茹でて、お湯でね、茹でて、まあ、何回か、茹でこぼしをする方法とか、まあ、こちらのね、塩ですね。塩で、こう、もみ洗い。すると、まあ、いい感じにね落ちるみたいですね。他にもなんか食器用洗剤で用途のところに野菜も洗えるみたいな書いてあるやつは使えるみたいですね。その食器用洗剤でこの表面をね洗ってやるのもいいみたいですね。でまあ僕はそこまでね神経質なほど、まあ、気にしてはないんで、まあ、一回ちょっとね茹でてみてで塩もみしたらもういいかなと思いますね。それではね、ちょっと、サルベージして。よいしょ。このままだとね、ちょっとさすがに熱いんで、ちょっと冷やしてね。その後、塩もみをしますね。それではね、こう、手にね、塩をつけて、で、まあ、ゴシゴシとね、洗っていきますね。もんかな。それまあ水でね塩を流して、それではね、オレンジを切っていきますね。まあ、薄く輪切りにすればいいらしいんですけど、まあ下手はね、まあ、お好みでしょうね。これこんな感じかな。煮るんですけど、この後ね、こう八作とオレンジの違いが見分けられるかどうか怪しいとこですね。今はね色で分かるんですけど、煮たら変わるかもしれないからね。それではね、こちらフライパンに砂糖がね 100g 入ってます。でそこに水をね 20ml 入れて、でまあ火にかけますね。こんな感じかな。まあ、ちょっとね、これ全部は多分入らないんで、ちょっと、いい感じのやつだけ入れますね。これが八作ですね。八作2個と、まあオレンジが言うても主役ですからね。でまあオレンジちっちゃいからね。なんとか、2個ぐらい。1個入るかな。
じゃこっちが八朔で、じゃあこっちが八朔でこっちがオレンジですね。弱火でね30分煮るんですけど、何個落とし火いつもはね落とし蓋ってアルミホイル使ってるんですけど、まあ、レシピにねアルミホイルだとなんか、ね、オレンジの成分でもしかしたら溶けるかもしれないって書いてあったんで、まあ、今回はねクッキングシートを使ってね落とし蓋をしました。ではねこれで30分煮ていきます。はい、30分ね煮ました。こんな感じですね。もうなんかすごい煮詰められてシロップみたいになってますね。そしたらこのオレンジと八朔をですね、こちらの、まあ、オーブンのね天板にクッキングシートを敷いた上にね乗せていきますね。でもさ、これ思ったんですけど、まあ、最終的にはねこれパウンドケーキの上に乗せるわけですよね。そう考えるとね、でかすぎたらあんまりね見栄えが逆に悪くなるんじゃないかなと思うんですけどね。八朔とかこれでかすぎでしょ、まあ、使えてこの辺かなぐらいの、ね、感じですけど大丈夫ですかね。そしたらね、あの100度で予熱したオーブンで30分、まあ、焼くというより乾燥させるっていうのが正しい気がしますね。それではちょっとね焼いていきます。はい、こちらがね、30分オーブンで焼いたオレンジですね。砂糖漬けのオレンジですね。でこれをあとはねこの湯煎したチョコレートに、まあ、片方だけ半分ぐらいつけて冷やせばオランジェットがね完成ということになりますね。多分そのビジュアルを見たらね、多分みんなああ、あれかって思うと思います。それでは多分ねこれぐらいがね使うにしても、飾りに使うにしてもちょうどいい大きさなんじゃないかなと思いますね。ではこれをね、チョコに半分ぐらいつけて、でこれをまあねこっちの網にね乗せて冷蔵庫で冷やせば完成ということですね。なんかこのビジュアルなら多分オランジェットっていうのはね、あ、あれかってみんなね分かってもらえると思います。はい、チョコをねケチったからつけづらいんですけどね。やばい、半分だけ使うからおしゃれなのに全面使ったらそれはただのオレンジのチョコレートだね。オレンジチョコレート、やっぱたっぷりの、あ、ちょっと熱い、たっぷりのチョコでやらないと綺麗にはつかないですね。3つぐらいあればいいかな。そしたらこれはね、冷蔵庫に入れて冷やして固めますね、チョコ。はい、こちらがね完成したオランジェットと、なんて言えばいいんだろうね、八朔ジェットですね。でね、結構ねもう色がねあんま変わんないんで、多分大きい方が八朔でちょっと小さめのがオレンジだと思うんですけどね。でまあこれでかすぎるんでね、ちょっとケーキには使えないんで単品でねちょっと食べてみたいと思いますね。じゃあまあオレンジからいこうか。いただきますね。うん、食感はね結構硬いね。多分砂糖がね固まってべっこう飴みたいにねコーティングされてるんですよね、オレンジがね。だからまあ硬いんですよ。でもまあ、まあオレンジの風味もあるし、まあ砂糖でね、甘いし、で、そこにちょっとね、チョコの、これミルクチョコレートじゃなくて、ブラックとかの方がいいのかもね。ちょっとほろ苦い感じにした方が合うのかもしれないですね。全然ミルクでもいいんですけど。まあなんならこれチョコつけずにね、砂糖水で煮て、まあ乾燥させて冷やしただけでも、結構、ね、お茶受け?紅茶系の、ね、お茶受けにはなるかもしれないですね。でまあ結構甘いんでね、まあ、2、3枚で結構満足できると思いますね。じゃあ今度こっちの八朔を
食べてみましょう。まあ多分ね、何も言わずにね、オランジェットですって出されたら、多分違いはあんまりわかんないと思いますね。まあ多分風味は、発作なんだと思いますよ、俺。まあオレンジと発作もね、結構似てますからね。まあグレープフルーツとか、レモンとかで作るとまた違うかもしれないですね。でまあみかんでもなんかできるらしいんですけど、みかんはね、ちょっと潰れやすいんでっていう話でしたね。だからまあちょっと硬い柑橘系が合うのかな、作るのに。はい、そんな感じです。それではね、鶏の方でね、これを使ってチョコのパウンドケーキにこれを乗せて、さらにチョコでコーティングしたケーキをね、作っていきたいと思うんでね、まあ、そちらもお楽しみに。それではバイバーイ、にわっち。米返しコーナー。つまり製造を始めて2年以上は収益がないのか。初期投資パないな。まあ2年後からはね、毎年出荷できるし、多少はね。よく行くスーパーに缶釣りを使ったカップ麺売ってたな。買ってみようかな。はい、そういうのもあるのか。レポ下手くそか。だがそこがいい。今回はね、まだ頑張った方だと思うんですけどね。柚子胡椒の唐辛子版だと思ってもらえれば分かりやすいと思う。待って、柚子胡椒には唐辛子使われてるから、赤青の違いと工程の違い。ということは発酵と寒ざらしの有無なんですかね、違いは。コチュジャンとは別？調べてみたら結構似てましたね。あっちはなんかもち米麹で発酵させてるっぽいですね。でまあ塩と醤油で味付けもしてるから、まあその辺の違いかなというところですね。でちょっと食べてみたら、辛さはまあコチュジャンの方が辛い気がしましたね。ちゃんと豆腐の下茹でするのか、偉いぞ。なんでやるのかわからないままやったけど、褒められたんご、やったぜ。塩茹ですると豆腐が硬くなってプリプリの食感になるから茹でるんやぞ。あ、塩は入ってないですね。麻婆だけは絹ごしに限る。ぐーわかる。音声ガバすぎ。まあ最初は何でもガバガバよ。なんか音声が不安定やんね。高い音が入るとなんか音声はあんまり拾わなくなっちゃうみたいですね。DVD ブルーレイディスク版では鶏が消えます。みんな買ってね。ああ、左下の夜間に顔映ってたのね。まあ識別できるレベルではなかったけど、一応。豆板醤は炒めて香り引き立てるけど、それは炒めなくていいんだ。どうなんですかね。まあレシピ通りにやっただけなんでよく分かってないんですけどね。プロの人はお玉の背を使って鍋を揺すりながら混ぜてるよな。これで2話も一人前なんやなって。料理やってる感がすごい、これぞって感じで。とうとう2話もその域に。水溶き片栗粉入れるときは火止めた方がええで、その後強火よ。ですよね。コメントためになるな。何でも答えてくれる視聴者の鏡。片栗粉も食材やからな、しっかり火を通さないと粉っぽさが残るんやで。はい、会社の食堂だったらこの麻婆のメニューだけ行列できてそうだわ。社食で働くのも良さそうですね。かっこ好み。中華鍋のカーンコーンって音がだんだんいやらしく聞こえてくる。カーンコーンアオーン。橋の鶏怖かった。かっこ美容女。鶏は怖くないよ、とってもラブリーだよ。ご飯多いな。まあ言うてノーマル茶碗一杯分ですよ。でむしろね、麻婆の皿がちょっと小さめでしたね。その対比で大きく見えるのかな。柚子胡椒で代用できるかしら。どうなんでしょうね。味の濃い薄いをまるで調味料のせいみたいに言うのはどうかと。そうは言ってないやん。お酢入れると甘くなるよ。こま？陳健一食べに行くかな。陳健一を食べに行く。かっこ意味深。2000本目にも同じ米を打てるくらい続けてほしいです。いやマジで。2年ぐらいで300だから6年ちょいこのペースでやるのか。かっこ困惑。確かにそれでもいけるけど、動画的にあれだし身も蓋もないな。いやむしろそんなに手軽にできるならね、動画にはもってこいですよ。佐藤さん、種島はちっちゃいな。ネタのために冒険する動画投稿者の鏡。言うてまあ500、600円ですからね、多少はね。研究所、ただし成果が出るとは言っていない。
ニワップ細胞はあります。PSO2 実況して PC でもできるから。PSO2 ってオンラインゲームちゃうん。なお PC スペック。それですよ問題は。あれ宣伝してなかったっけ俺。一応確認したんですけどね、見落としは多分ないと思うんですけどね。もしかしてニワトリの方にしたとかじゃなく？オッズ、あと語尾の根が多くて気になるんご。聞きやすい声だからもったいないんご。そんな言われても丁寧に喋るとそうなるんごよね。前回の動画を宣伝してくれた方々、ピクシブファンボックスで支援してくれている足長美少女の皆様、それではまた次回、バイバーイ。にわっち。